Ciao ragazzi, come state? Innanzitutto io devo salutare la mia amica russa, Irina. Ciao Irina, mi è arrivato questo vestito. Grazie mille, espasiva. Ok, ragazzi, oggi volevo parlare della difficoltà di comunicare bene, comunicare correttamente con gli altri. Ma siccome io sono tornata da una gita di 3 giorni in autobus, guardate questo video del mio viaggio. Ben posti. Mi scusi, siete tanto religiosi? Ecco, dalla religione sì, noi croati siamo cattolici. Sì, questo ho capito, ma veramente la divisione della chiesa est e l'ovest era in mezzo della ex Jugoslavia, però noi siamo cattolici di Papa, circa, possiamo dire oggi, 90%, mentre gli altri abbiamo anche i serbi che praticano religione ortodossa, e abbiamo anche musulmani dalla Bosnia, per cui abbiamo anche una moschea a Zagabria. Ho capito, quindi avete tanti immigranti qui? Abbiamo immigranti, tanti, noi diciamo tanti perché fino a questi ultimi alcuni anni non avevamo nessuno qui, come vedete. Ma adesso i nostri lavoratori che sono andati all'ovest, e adesso abbiamo la gente di Filippine, di Thailand che lavorano, che vengono con permesso e pagano per arrivarci. Ho capito. E cosa dirvi? Non lo so, per noi è una cosa nuova. Ho capito, ma ancora non ho visto africani. Ci sono africani anche pochi? Pochi. Pochi. Meglio. Abbiamo cinesi che hanno ristoranti, che sono qui da un po' di tempo, ma no, tantissimo. Africani no, e molti, non so, turchi, Afghanistan, così. Io sono giapponese, com'è il rapporto con il Giappone, questo paese? Molto molto bello. Ho visto l'ambasciata, sono contenta. Sì, avevamo tanti gruppi che giravano, ma prima di Covid. Prima di Covid, certamente. Avevano i charter speciali, e così avevamo, io ero con giapponesi lungo la strada. È molto interessante. Grazie. E a loro piaceva. Ok, grazie. Che bei posti. Io mi sono divertita tanto a fare la passeggiata. È bello, è tutto pulito, è tutto. E in questo viaggio ho capito che in pochi anni, in questi paesi balcanici sono cambiate, e poi tante cose sono cambiate, no? E che la globalizzazione è arrivata anche qui. Infatti la nostra guida ha detto che quando lei è venuta 13 anni fa era un'altra cosa, c'erano pochi negozi, non c'era vita, era tutto buio, era tanto triste, però adesso era tutto pulito, dove vedo, guardavo, era tutto bello. Il mondo sta cambiando e mi sembra che sta diventando tutto uguale. Che ne pensate voi? E a me a volte è difficile capire chi è italiano, chi è no. Prima capivo bene, anche capire chi è giapponese adesso è un po' difficile. Tipo anche 10 anni fa io capivo, lei è giapponese, o lui è ragazzo ragazzo coreano, o loro sono cinesi, io capivo. Però adesso le donne, si truccano ugualmente, e poi i vestiti si mettono più o meno la stessa cosa, e non lo so, anche scarpe sono uguali. È tanto difficile da capire. Oh ragazzi, mi sento proprio dentro Matrix. Voi che dite? Matrix, no? Sì. Ho questa sensazione che la gente non è curiosa di niente. Ormai mi sembra così. E poi la gente è sempre presa dal telefonino e inconsapevole di quello che succede intorno, no? Bene, adesso racconto
i comportamenti degli italiani in viaggio, anche generalmente ai giapponesi. Faccio ridere ai giapponesi, però devo dire una cosa: io, abitando qui in Italia per tanto tempo, preferisco gli italiani come persone, perché gli italiani sono più spontanei. Ok, va bene ragazzi, ci vediamo presto, prestissimo, vi voglio bene, ciao ciao ciao! Carina! Che bello! Fantastico! Brava Viola! Grazie a tutte e buone feste! こんにちは、皆さんお元気ですか？なんか寒くなっちゃいましたけど、今日はコミュニケーションについて皆さんと一緒にお教えできないかなって考えてたんですけど、ずっとなんか忙しくてバタバタして、途中で旅行にも行ったりしてたので、すぐまた忘れそうなので、今日は旅行の思い出話と、あとイタリア人のステレオタイプというのが特徴とか気質とか、あと習慣について話していけたらいいなと思ってます。で、今回初めてイタリア人と一緒のツアーバスだったんですけど、4日間一緒にしてきたんですが、なんかね、こうイタリア人のこと知ってるので、私ちょっと無理なんじゃないかなと思って、いつも個人旅行とかしかしたことがなかったんですが、うちのなんかパパがすごい心配性で、私がちょっと遠くに仕事に行ったりとか、娘と2人でイタリア国内とかを旅行するの時も、まあ、イタリアはちょっと治安が悪いっていうのもあるのけど、すごくね心配するのね。で、娘がね、フランスかドイツかどっかにクリスマスマーケットを見に行かないって、まあ、言われて、あ、いいよとか言ってたけど、でもまたパパがね、外国だったらさらに心配するんじゃないっていうことで、ツアーを見つけてきて、じゃあこれだったらいいねみたいな感じで用意してたんですが、でもまあ、パパもギリギリにお仕事が休めて、一緒に行くようになって3人で行ってきました。今日はそういう話をしていきたいと思います。よろしくお願いします。今回旅行に行った先がスロベニアとクロアチアで、添乗員さんがスロベニアに12年前に行った時と今回も全然違ってたって言って、スロベニアの首都の名前が横文字が難しくて覚えられない、ルブリアナ日本語で、なんかね、その添乗員さんが言うには、当時はもうこう共産圏のイメージを引きずったままで、暗くてちょっともう寂しくて、お店もそんなになかったらしいんですが、今回はもうなんかとてもおしゃれで、イタリアにあるような店は全部あるし、インフラ設備も素晴らしくて、クロアチアはちょっとね、お天気が悪かったんですけれども、首都ザグレブなんかね、素敵な街でした。はい、で、ちょっと私の主観がちょっと入っちゃうかもしれないんですが、イタリア人の特徴とかについて話していきたいと思います。まずね、イタリア人は時間に限らずで遅れる、10分とか15分遅れて平気な人が多い。もちろんきちんとしている人もいるんですけれども、人にもよりますが。なのでね、ツアーって私大丈夫なのかな、集合時間とか時間厳守とかできるのかなと思ってたんですが、まあ、想像したよりはスムーズで、大体皆さん守ってました。ただ1回40分遅れてきた人がいて、もうずっとバスの中で待ってて、その時に20分遅れてきた人もいたんですが、2組とも、まあ、言い訳をしながらもきちんとすいませんって謝ってたので、おお謝ってると思ってびっくりして、謝らない人も多いので、はい。で、あと列を抜かす、列をちゃんと並べない。一度ね、だいぶ昔の話なんですが、おじいちゃんとおばあちゃんがお孫さんに一番前に行って順番抜かししなとか言って、横入りしなとか言うのを目撃しました。で、今回も案の定あるだろうと思って、まあ当然あって、スロベニアに入った時にドライブインに乗らなくて、何だったっけ、ランチかなとか、あ、ランチをしたんですが、レジが1つしかなかったので、すごい行列だったので、1人で年配のご夫妻が一番前に行ってレジに並んだら、スロベニアの人にレジの方にすごく怒られて、一番後ろにこう、まあ、行ったんですが、文句すごい言いながら行ってました。で、イタリア人はあんまりこう人の前を考えないので、
あまり思いやりがなかったりすることがあるので、まあ、今回のツアーもいろいろちっちゃい例があったりするんですが、長くなるので半分聞きますが、よく例に例えられるのが、2台車が駐車できるようなスペースに真ん中に入って1台で停めるとかね、そういう例がよく使われます。で、あとイタリア人は声が大きくてうるさくてギャーギャー騒ぐとか、私みたいな感じなんですけど、こっちの方が合ってるかもしれないんですが、なので、まあ、バスの中でもね、すごくガンガン話してました。で、その交通機関、バスとか電車とか、そういうの中でもみんな携帯で話してて、マナーモードにしてくださいとか、静かにしてくださいとかいうのはないです。はい。で、あと飛行機が着陸した時にみんななんかもうすごいもうわーって拍手して、わーやったみたいな感じで喝采するんですが、私も一緒にしてるんですが、でも映画館ではないかな、映画館で私だけ、私やっぱりちょっと変なのかな、なんかこうハッピーエンディングでいい物語だったりとか、ドラちゃんの映画の時とか一人でわーとかやってます、はい、結構こっちの方が私合ってるのかなって思うこともありました。で、イタリア人はそうそう文句をすぐ言う、なんかね、これはちょっと土地柄もあるのかもしれないんですけど、私が前に住んでたところはもう人の悪口がもうほんとすごくて、みんなでお互いのこと言ってて、で、お互いに会うときはまあ仲いいふりしてるみたいな感じだったんですね。もうなんか途中で人の悪口聞いたり言わされて、一緒に言わされたりとか、そういうのもちょっと嫌になることもありました。でもちょっとこれって違う土地に行くとそこまでないかもしれない、そう願いたいですが、はい。でも大体まあイタリア人ってどこに行っても愚痴っぽいので、このツアーの時もクリスマスマーケットを見に行くみたいなテーマの旅行だったんですが、マーケットが全然ないとか、ね、どこ行っても私なんか結構あるし、たくさんあって楽しく過ごせたんですが、そういう風に全然ないって言ってた人が何人かいました。で、あと食事のすごい文句言ってたよね。私にはすごい高級ホテルだったし、バスタブがあって、うち今のバスタブが来てるんで久しぶりに入れるってすごく嬉しかったんですけど、ビュッフェスタイル、バイキングのスタイルで結構味も良かったし、数も私にとってはあったんですが、全然ないとか言った人たちがいて、で、朝が2回、夜が2回ついてたんですけれども、なんだっけ、あ、そうそう、朝ね、コルネットがないって騒いでる人が何人かいて、コルネットってそのクロワッサンなんだけれども、ミニクロワッサンもあったし、なんか良かったと思うんですけど、で、まあコーヒー、カプチーノとかあったけど、まあね、そりゃ違う国なので、イタリアほどは美味しくないのは当然だと思うけど、そのモーニングが済んですぐバスに乗った途端、みんなコーヒーコーヒーって騒いでて、で、バスの中にエスプレッソマシンがあったんでびっくりして、で、添乗員さんが何回もこうみんなで運んでて、1杯1ユーロで売ってました。で、イタリア人ってすごいイタリア食にこだわってるので、海外に行ってもずっとピザとかパスタを食べ続ける人がいて、今回もね、ピザを食べてる人とかもいました。私の場合日本に住んでるので、友達がこう来たりして東京とかを案内するときに、築地とか行ってもなんかもうイタリアンを探すみたいな、ちょっとね、困ることも大変なこともあります。はい。で、あとジロジロ見る、イタリア人って結構もう頭からつま先までグワーって見る人がいたりするんだけど、でもこれももう最近スマホの普及とともにもうほとんどなくなってきて、私の場合はもうなんかほとんどゼロ、まあ、私が年取ったとかいろいろあると思うんですが、最初ミラノに住んでた時は都会なので、そんなに東洋人とか珍しくないと思うんだけど、それでもジロジロ見られてて、で、田舎にお嫁に来て、なんか当初はすごかった、もう家から一歩出ただけでもうすっごいジロジロ見られてたので、なんかこう広江顔見大賞エピソードとかもいろいろあるんですが、ちょっと長くなるので省きますが、あ、そうそう、だからイタリアのこととかも知りたいし、友達が YouTube でライブしたらってもうなんかずっと前から言われてるんですけど、
忙しくてまだやり方も見てなくて、いずれやりたいなとは思っています。とあとイタリア人おしゃれ、すごいおしゃれなんで、ちょっと日本とは TPO が違う感じだと思いますが、なんかね旅行に行ってもみんな毎日洋服着替える。で今回寒いとこだし、個人で行くんだったら、私だったらそのインナーとか靴下とか変えれば汚れないし、服とかもそんな持っていく必要ないと思うので、多分個人だったら持っていかなかったけど、みんなと一緒なので、で多分バスの中で東洋人私一人だろうし、同じ服ばっかり着てて、あの臭いような印象を与えると失礼なので、多めに服を持って行って、でまあみんな見てたらね、隣のお兄さんとかもうズボンとかも毎日毎日変えてて、であのご夫妻とかはコーディネートしてるのって思うぐらいこうおしゃれな感じで色を合わせたりとかして、とってもおしゃれでした。でこっちってだからこう仕事に行くときとかも一緒服着れないから、いろいろちょっと気を使ったりすることがあります。そう、あ、今日はもらった服を着てるんですよ。ロシア人のイリーナちゃんにもらった服を、昔もらった服を着てます。で、すごいね、あのおしゃれなスロベニア人の女性と私すごい仲良くしてるんですが、来週一緒にうちに来てあのご飯食べる予定なので、お土産話とか旅行のお土産話とかしておしゃれビューティングしようかなと思ってるんですが、そうしてね、すごいね、モデルみたいにすごい綺麗な人で、あの人に似てる、あのスロベニア人、あのトランプの奥さんに似てる感じで、ですごく性格も良くて礼儀正しくて、私がなんかこう一つ言ったことに対してわーっと起点を聞かせてくれて、もういろいろしてくれるみたいな感じで、なので私のスロベニアに対する印象がすごく良くて、女性が綺麗で優しいみたいな印象があるので、まあ人ってその身近な人、外国人を見てその国を判断したりするので、私もたまに反省したりなんかしてます。で、あと、イタリア人は子供さんたち、あと動物が結構好きなので、今回ねツアーに一人可愛い4歳の女の子がいて、で私も動物とかあの子供とかと遊ぶのが好きなので、いつもこうバッグの中におもちゃとかお菓子とか入れてて、なんかそういうのを渡すとこうお友達になるスピードがこう速かったりするので持っていて、で今回はね4歳の女の子になったんだけど、串かなんかをあげたら串だったよね、そうすごいね打ち解けてくれて、心を開いてくれて、もうみんなと仲良くなって、この子がいたおかげでこう子供の笑い声とかで一回も泣かなかったので、すっごいいい子でいつも笑ってて、でもうみんなもこう和んだ感じ、なんかすごいね、あの旅行がすごく楽しい雰囲気に包まれました。でイタリア人ってこう初めて会った人と もう何十年も知り合いだったように気さくに話せたり、冗談が通じたりして、すごく楽しい面もあって、でこう何て言うんだろう、イタリア人は結構甘いっていうか、こう多めに見てくれたり、こう順番で横抜かしする人を先に払わせたりとか、そういうこともあったりするので順番抜かしや、まあ、時間に遅れるっていうのもずっと続いてるんでしょうけど、でもだから私何て言うんだろう、逆に今もし日本に帰って会社で働くとか、なんかこう大きな組織に入るとか、あるいはなんかこう大きいグループとかに入ったりするのが私にとっては結構なんていうの、辛いかもしれないなっていうふうに思ったりします。日本でこう厳しい上下関係とか、こう暗黙の了解のようなルールとか、私にはって思うようなことがこう私がずれてるせいかもしれないですけど、あったりすると思うし、例えばこう下の人の意見がね、素晴らしい意見だとしても、そういうことは全くこう通らないとか言えないとか、まあ、そういうような社会の作りになっているんだけれども、ちょっと難しい、私は難しいところがあるんじゃないかなって思ってますが、まあ、日本に帰るのをすごくいつも楽しみにしていて、もう基盤があるので、なので日本もすごく大好きだし、まあ、個人レベルで見ると素晴らしい方がたくさんいらっしゃるので、まあ、日本とイタリアと行ったり来たりっていう生活をこれからも続けていけるといいなっていうふうに思っています。
ますと、今回のこの旅行を通じて私がすごく感じたのは、すごいイタリア人が昔に比べていろんなこう関心とか好奇心とか興味とかがなくなってきているような感じがしました。他の国の人たちも同じかもしれないんですけど、まあ、大体今グローバル化で同じだと思うんですけど、クロアチアとそのスロベニアでガイドさんが来て、すごくね興味深い話とか歴史の話とかをずっとこうしながら歩いてたんですけれども、誰も質問しなくて私だけで、で私ばっかりするんで、もう途中悪いかなと思って遠慮したんですけれども、であとこうバスの時間がとっても長かったので、でみんなの行動をちょっと観察したりしたら、なんかね外も見ないし、もうまあ疲れてるね、寝てるか、もうあとはもうスマホだけで、で私はその Wi-Fi がないと使えなくて、もなんかわざとあんまりしすぎてもよくないかなと思って持ってないのでしてなかったので、人のこうちょっと何時見てるのかなとかって見てたら、またこんな番組見てるのとか、って思うようなことばっかりだったので、なんかねその長いバスの中の時間がこうマトリックスの世界にいるような感じがしてきて、あと今なんかすごいラスベガスにすごい劇場ができてるんですよ。劇場あれなんかあのトゥルマンショーみたいな感じがしてきて、これの事実に気づく人、私たちがこう仮想世界に住んでるっていう事実に気づいたり、これを抜け出ることってすごい難しいんだなっていうふうに思いました。メディアを通じてこう世の中を支配したい人たちから洗脳されてるようなこう感じがして、でも実際そういう自分ではなくて、自分が自分を洗脳した自分になる、なんていうんだろう、自分がこう想像する自分をクリエイトしていく自分の方がいいだから、でもそれにもこう気づけないような世界の仕組みになってるんだなって思って、でまずねこの仮想世界に生きてるっていうのに気づくための好奇心っていうのがすごい私たちは今必要なんではないかと思って、でもどうやったら湧くのかなっていうふうに考えて、それはまあこう自然や動物と対話をしたり触れ合ったりとか、空を見たりプラネタリウムに行ったりして、宇宙ってどうなってるのかなとか、あとこう一日の中に時間を設けて瞑想して自分のことをこう帰り見たりするとか、まあ、あると思うんですけれども、今日ねたまたま女性のドクターとちょっとお話ししたんですけれども、その人はねもういつ会ってもお金の話ばっかり、なんか値段とか数字の話ばっかりする方で、お医者さんの人はすごく優秀な方だと思うんですけれども、なんかねすごく、ね、お金持ちで人の話によるとすごい預貯金すごいのに、で日本に来たがってる、で結構親日家なんですけど、なんかね今ねチャンスよ行ったらとか言って、あの航空時も安くなったし日本円もこう安いからいいよとか言ってたんだけど、チケット700ユーロ高い、行かないって言ってて、で私もこの人もう毎回そうなんだけど、絶対死んだ時にお金持ってくれないって思って、でも持っていけないよとか思ったんですけれども、それでこの人と会話してて思ったのは、こうなんて言うんだろう、死後の世界、自分が死ぬことを考えるのってすごいね重要なんじゃないかなと思って、だってこう死んだ時は自分っていうこう物質物体をなくして何にも持っていけないわけでしょう。だからまあ私たちは物質の世界に住んでいるので、まあ、適応しながらも本当は自分たちは精神体なんであるっていうことを意識して、じゃあ、死んだ時に持っていけるものって何って考えた時に、やっぱり物は一つも持っていけないんだから、今回自分が行ったことの思い出とか経験とか感情とかそういう記憶とかそういうものしかないんだから、そっちの面も鍛える必要があるんじゃないのかなと思いました。私はなんかその一回人生で、まあ、死に直面することがあったり、あとちょっとお化けを見てたりしたことがあったので、そういうことを考えたりするけど、まあでもこう一般の人たちはこう死ぬことが、あ怖い、
それから何もないみたいな、こう目に見ることだけで判断するってすごく残念だけれども、そういうことを考えるのって今の時代、今の時期とっても大切なんじゃないかというふうにこの旅行を通じて思いました。はい、で今日今回の動画なんですけど、私が旅行中に一番感激してこれを見た途端ちょっともう泣く思いをしたんだったんですけど、そのビデオで終わりたいと思います。そうね、ちょっと頭おかしいかもしれないんですけど、でも皆さんもきっとすごく会いたい人がいて、その人の関連のものをどこかで見たりするとすごく感激する、あ、私はもうこれって神様の贈り物かなって思ったんですが、そのビデオを流したいと思います。では皆さん、また会いましょう。チャチャー、オーラガチリオフランボエスクダラマトリックスデラウトです。サンサンサンセグナイサーセグナイサーサメオドゲSame hold the Lord, David. Same hold the Lord, David. Same hold the Lord, David. Same hold the Lord, David.